使徒行伝第23章。パウロは議会を見つめて言った。兄弟たちよ、私は今日まで神の前にひたすら明らかな良心に従って行動してきた。すると大祭司アナニアがパウロのそばに立っている者たちに彼の口を打てと命じた。その時パウロはアナニアに向かって言った。白く塗られた壁よ。神があなたを打つであろう。あなたは律法に従って私を裁くために座についているのに、律法に背いて私を打つことを命じるのか。するとそばに立っている者たちが言った。神の大祭司に対して無礼なことを言うのか。パウロは言った。兄弟たちよ。彼が大祭司だとは知らなかった。聖書に、民の頭を悪く言ってはいけないと書いてあるのだった。パウロは議員の一部がサドカイ人であり、一部はパリサイ人であるのを見て、議会の中で声を高めて言った。兄弟たちよ、私はパリサイ人であり、パリサイ人の子である。私は死人の復活の望みを抱いていることで、裁判を受けているのである。彼がこう言ったところ、パリサイ人とサドカイ人との間に騒論が生じ、会衆が相分かれた。元来、サドカイ人は復活とか天使とか霊とかは一切存在しないと言い、パリサイ人はそれらは皆存在すると主張している。そこで大騒ぎとなった。パリサイ派のある律法学者たちが立って、強く主張していった。我々はこの人には何も悪いことがないと思う。あるいは霊か天使かが彼に告げたのかもしれない。こうして騒論が激しくなったので、千人隊長はパウロが彼らに引き裂かれるのを気遣って、兵卒どもに降りていってパウロを彼らの中から力ずくで引き出し、兵営に連れてくるように命じた。その夜、主がパウロに臨んで言われた。しっかりせよ。あなたはエルサレムで私のことを証ししたように、ローマでも証をしなくてはならない。夜が明けるとユダヤ人らは申し合わせをして、パウロを殺すまでは飲食を一切断つと誓い合った。この陰謀に加わった者は40人余りであった。彼らは祭司長たちや長老たちのところに行って、こう言った。我々はパウロを殺すまでは何も食べないと固く誓い合いました。ついてはあなた方は議会と組んで、彼のことでなお詳しく取り調べをするように見せかけ、パウロをあなた方のところに連れ出すように千人隊長に頼んでください。我々としてはパウロがそこに来ないうちに殺してしまう手はずをしています。ところが、パウロの姉妹の子が、この待ち伏せのことを耳にし、兵営に入って行って、パウロにそれを知らせた。そこでパウロは、百人隊長の一人を呼んで言った。この若者を千人隊長のところに連れて行ってください。何か報告することがあるようですから。この百人隊長は若者を連れて行き、千人隊長に引き合わせて言った。囚人のパウロが、この若者があなたに話したいことがあるので、あなたのところに連れて行ってくれるようにと、私を呼んで頼みました。そこで千人隊長は若者の手を取り、人のいないところへ連れて行って尋ねた。私に話したいことというのは何か。若者が言った。ユダヤ人たちがパウロのことをもっと詳しく取り調べをすると見せかけて、明日議会に、彼を連れ出すように、あなたに頼むことに決めています。どうぞ、彼らの頼みを取り上げないでください。40人余りの者が、パウロを待ち伏せしているのです。彼らは、パウロを殺すまでは、飲食を一切断つと、固く誓い合っています。そして、今、手はずを整えて、あなたの許可を待っているところなのです。そこで、千人隊長は、このことを、私に知らせたことは、誰にも口外するな、と命じて若者を返した。それから彼は、百人隊長二人を呼んで行った。歩兵200名、
騎兵70名、総兵200名をカイザリアに向け出発できるように今夜9時までに用意せよ。またパウロを乗せるために馬を用意して彼を総督フェリクスのもとへ無事に連れて行け。さらに彼は次のような文面の手紙を書いた。クラウデオ・ルシア、謹んで総督フェリクス閣下の平安を祈ります。本人のパウロがユダヤ人らに捕らえられまさに殺されようとしていたのを彼のローマ市民であることを知ったので、私は兵卒たちを率いて行って彼を救い出しました。それから彼が訴えられた理由を知ろうと思い、彼を議会に連れて行きました。ところが彼はユダヤ人の立法の問題で訴えられたものであり、何ら死刑または投獄にあたる罪のないことが分かりました。しかし、この人に対して陰謀が巡らされているとの報告がありましたので、私はとりあえず彼を閣下のもとにお送りすることにし、訴える者たちには閣下の前で彼に対する申し立てをするようにと命じておきました。そこで歩兵たちは命じられた通り、パウロを引き取って夜の間にアンテパトリスまで連れて行き、翌日は騎兵たちにパウロを護送させることにして兵営に帰って行った。騎兵たちはカイザリアに着くと手紙を総督に手渡し、さらにパウロを彼に引き合わせた。総督は手紙を読んでからパウロにどの州のものかと尋ね、キリキアの出だと知って、訴えた者たちが来た時にお前を調べることにすると言った。そしてヘロデの官邸に彼を守っておくように命じた。